どうしてもっと早く勉強しなかった。この夏休み前くらいになると、今偏差値59です、霞ヶ丘高校受かりますか、今からでも福岡高校間に合いますか、こういった、ね、質問めちゃくちゃ多いんですよ。この質問聞くたびに思うのが、どうしてもっと早く勉強しなかった、その高校行きたいって思ったのはもっと早かったと思うんですよね。1年生の頃からコツコツと積み上げていたら、きっと今の状況はね全然違ったと思うんですよね。もし自分が俺はこんなもんじゃないって思うんだったら、今からでも目指すべきです。じゃあ具体的にどうしたらいいのか、それはここでは言えません。これは何でかっていうと、まずあなたの模試の成績もわからない、定期テストどんな問題でどれくらいの点取れてるかもわからない、通知表がどれくらいかもわからない、こういった細かい情報がないとなかなか的確なアドバイスするのは難しいです。というわけで、もしあなたが本当に本気なら、こうやってこれまでと現在までの状況がわかる資料を持って、学習塾などの受験のプロにしっかりと面談をしてもらうことです。どちらにしても今から目指すって相当しんどいです。なぜなら、霞、春日、城南、復興、筑紫ヶ丘、周遊館、こういった高校っていうのは1年生からコツコツ勉強してきたライバルがたくさんいます。今からでも一生懸命勉強することですね。勉強が君の人生を育てる栄養となる。一新塾の杉本でした。